やってきたのは今日、超減衰しているトヨサですね。多分6、7メーターぐらい落ちてるんですかね。前回比べたら。はい。じゃあこのめちゃめちゃ減衰したトヨサってなかなか経験することができないんで、頑張って、40アップ1本以上を目指してちょっと頑張っていきます。はい、頑張ります。あ、違う。マジか。バケた。バケた。マジか。マジか。バケてる。はい、今のところ4バイト、ブルフラットで2本ミスってて、ブルガで1本ミスってるのと、あとダウンショットのサイトで1匹取れてるっていう状態ですね。3マジの下ついてた。28一緒で。少しサイズが上がったけど、そうね、サイズが上がったね。はい、ちょっとサイズアップ。はい、ありがとう。
遅いなこいつ。多いけど長さはちょこっとある。長さはそこそこありそうな気がする。よしね。どれぐらいかな。3から3.5ぐらいかな。はい、やった。いいと思う。でかい。あ、外した。やっとこんなに大きくないけど、よいしょ。そうね、こいつも30ぐらいだな。多分青かったり釣り。いや、いけよこいつ。釣り気に食ってる。餌はわかんないけど。はい、いいとこ行ってくれたね。はい、豊房終了です。いやーもう個人的にミスがやばかったですね。多分一番でかいの間違いなく40を超えてるのは1匹かけてたんですけど、残念ながら自分のやりたりが下手でバラしてしまいましたね。またちょっと懸垂している状態で豊房チャレンジしに行きたいなと思います。はい、見ていただいてどうもありがとうございます。さよなら。俺がストロングの答えだ。僕は逃げないんですよ。モンスター来ちゃったよ。3キロ切った。